レコーディング終わりました。イエーイ。じゃあ、いっちゃうか。それでは、聞いてください。放課後アフタースクール。おしゃれな感じの放課後だって感じの歌です。放課後でしゃれてる女の子たちがわっしょいわっしょいって、わっしょいわっしょいじゃないけど、すごく楽しんでる、なんかおしゃれな曲です。歌ってた本当に楽しいです。なんていうか、テンポが独特な感じで大好きです。振り付けとか全然想像ができなくて、どんな感じになるんだろう。ロジャポって毎回そのすごくバリバリ踊るぞって感じの曲が多いから、この曲はちょっと洒落た感じで、ちょっと洒落た感じになるかもしれないなっていう期待を込めて、ライブでね聞くときはちょっとだけ楽しみに、振りのところも楽しみにしてっていただけると嬉しいです。いつか出て、あ、できなかった。ボッタンの髪の毛の色がすごい、なんかこっち側白くてこっち側オレンジに見える、なんか悪夢ちゃんみたいっていう私の感想もある。なかなか白い服着ないんですよ。だから新鮮。あとなんか虹色が懐かしい。ファーストとセカンドまでだったから懐かしい。ボタンを取るクレーンゲーム。そしたら見えてくる。でかい。はい、うん、じゃああんまりもう左手のこと気にしなくていいから、そのまま正面目とか足ついてもいいよ。そう、うん、もうすぐ正面目もいけると。そう、うん、今回はすごい弾けた笑顔とか、なんか元気っぽくっていうよりはちょっとシリアスな感じ。なんか真顔まではいかないけど、ちょっと驚くとか、そういう、なんか今までとちょっと違った感じがして、なんか新鮮。新鮮っていうのか分かんないけど、新鮮です。